さあ、いい調子ですね、上野かなと選手。いいですよ、いいキレ。さあ、今回はアマチュア B クラスの、新日本大会ですけどね、急遽決まった。2週間前に JFKO の空手の全国大会がありましたけど、今回は優勝することができるのか、今最終調整です。後ほど、本人に、意気込みなど聞いていきたいと思いますので、よろしくお願いします。おっす、江野3兄弟、ジャンのカナトです。イエイ、過去カメラマンのクートです。イエイはい、ということで、今回は2日後に迫った、3月19日の、K1 アマチュア、カナタが出場するね、大会の、また今回も YouTube の、ライブ配信があるので、その詳細と意気込みをね、撮っていく動画となります。よろしくお願いします。お願いします。まず、今回出場する階級から、まあ多分下にトーナメント出てると思いますけど、B クラスのマイナス60キロトーナメント全日本大会です。まあ、前回の大会予選ではなかったんですけど、まあ急遽参戦ということで、まあ全部勝つには3試合、はい、まあやったことある相手は、まあ、最初の方はいないよね、はい、西日本の方のほとんどいない、1回しか出ないでしょ。やっぱ前回東日本の方だ、今回西の方もいるということで、まずは B クラスのチャンピオンになれるように頑張ってください。必ずね。じゃあそれでは意気込みの方お願いします。そうですね、3月入ってまず JFKO から始まって、 JFKO 兄弟優勝して、でその次の週クーとケンスフェスターデビュー戦に勝って、でラスト自分ですね、はい、もう流れ通り来てるというか、こう目標通り来てるんでね、ここまで。まあ勝つことはもう必ず、最低でも優勝、その中でもね、熱い試合をしてね、熱い試合大丈夫か、上野空手の強さは見せたいと思います。熱い試合大丈夫か。いや、しっかり圧倒できるようにね。そう、まあでも自分の動きをしよう。そう、もう勝ちに徹する、はい、いつも今回はね、今月勝ちに徹する、今月勝ちに徹させてください。そういう燃えてるんで、はい、この流れ、いい流れでね、もう来てるんで。いやー、怖かった、すごいよ、3月上野空手大。しかもかなりの階級よ。しかもそうだね、自分としても空手と K1 の全日本ダブル優勝っていうのは、はい、自信になると思うから。そうだね、まあこれからのためにもね、ここは絶対に落とせない試合だと思うんで、もう何が何でも勝ちたいと思います。やっていこう。やっていこう。当日 YouTube の、いつも通りね、見てくれる人多いと思うんですけど、 K1 公式チャンネルの、チャンネルでライブ配信があるんですけど、カナタの一応試合の開始時刻は、4時55分となっているんですけど、まあいつも時間押したり早まったりする可能性があるので、その辺は、当日インスタにて、僕は、やらないので、まあ、やっていきたいと思いますんで、要チェック、まあ、チェックしておいてください。お願いします。じゃあ何か質問ありますか。これそれでは、応援、当日の応援とお願いします。チャンネル登録、高評価、無難体裁、その他もろもろ、記者からの質問もよろしくお願いします。よろしくお願いします。それではありがとうございました。頑張ります。頑張れよ